はい、皆さんおはようございます。ABC のアウトドアです。今日の朝食はね、見ての通り、里芋、きのこ、ネギ、麺、味噌、もう煮込み料理です。もうすぐできますからね、今からこれをね、みんなで振る舞って食べるようにします。いい感じですね。これが朝食です。今日のメイン朝食。この肉まんね、これ今ね、せいろで、ふかしたやつです。美味しいよ。もうこれでもう出来上がりかな。もうこれ限界かな、そろそろ。よし、じゃあそろそろいただきます。それではまた。